ちゃんさん質問です。両手でハイハットを16分で刻みながら左手でスネアを叩いた時、スティック同士がぶつかってしまいます。こういう感じですよね。フォームや移動の仕方などどのようにすればいいでしょうか。よろしくお願いします。これはもう本当にあるあるではあるんですけど、16ビートを叩くときに左手が右手の下に入るような感じになると割とぶつかる率がやっぱ高くなるんですよね。こう高くなるので右手をかなり外側に持ってきてもらって、でこの右手がここにある状態で左手を叩くように、これがここまでこういう感じになるとめっちゃクロスするので、ぶつかる率が結構高くなるんですよ。なのでハイハットの、こう中心よりかはちょっとね、もうこう横に外してもらうぐらいで、そのままいいと思うし、もしやりにくい場合はハイハットを気持ちこっち側、このハイハットを気持ちこっち側にしてこの辺ぐらいで16ビートをやるようにしてもいいと思うので、そういうセッティングをちょっと見直してもらったりしてもいいんじゃないかなと思いますけどね。